し外国人住民投票条例断固反対国民大行進ゴミ帰れゴミ帰れこれお前もゴミ帰れすぐに帰れどっちだ基地上で汚れるあ、クズ人間のクズども帰れ基地上で汚れるな基地汚れるやろ固定4です、どうぞ入れ、はい、入れ右、U ターン了解しました渡辺お願いしますよ。足元気をつけてください。お願いします。はい。マスト来たね。マスト。いや後ろにはいないっすよ。ちょっと待って。待って。車来てますね。はい。じゃあ指示してくれるまで行っちゃいます。大丈夫ですか。行っちゃっていいですか。はい、じゃあゆっくり前進します。どうぞ。行ってゆっくり前進してください。絶対させるぞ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 。絶対させ
させるぞ。宇佐強市民住民投票条例を撤廃させるぞ。宇佐城市外国人住民投票条例を撤廃させるぞ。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 松下玲子市長は宇佐城市民住民投票条例を撤回せよ。撤回せよ。外国人の投票権を持つ宇佐城市民住民投票条例を撤回させるぞ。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 宇佐城市民住民宇佐城市住民投票は特定の政策課題や条例に対して住民が投票を行い、議会を通さずに直接住民の意見を市政に反映させるものです。武蔵野市の未来を決める責任ある重大な条例であります。はい、進んで。住民投票の投票権を持てる人は武蔵野市に3ヶ月以上住所がある18歳以上とされ、その中には外国人も含まれております。武蔵野市に住んでわずか3ヶ月の日本語もわからない、ゴミ出しのルールもわからない留学生やアルバイトの外国人が武蔵野市のルールを決められることができるのが住民投票であります。一体日本の市政の何がわかるというのでしょうか。そもそも日本の政治を決めることができるのは日本国籍を持つ日本人だけであります。外国人も投票できる住民投票など認めてしまえば、外国人が日本の政治に口出しできるようになり、外国人の都合のいい町に変わる恐れもあります。安全保障的にも大きな損失を招きます。私たちは外国人が日本の政治に介入できる武蔵野市住民投票に断固として反対します。日本国民怒りの主ペイト。武蔵野市住民投票を撤廃するぞ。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 こんにちは。皆さんは武蔵野市住民投票条例をご存知でしょうか。武蔵野市の特定の政策や課題や条例に対して住民が投票を行い、議会を通さずに直接住民の意見を市政に反映させるものです。武蔵野市住民投票の投票権を持っている人は武蔵野市に3ヶ月以上、市内に住所がある18歳以上とされ、その中には外国人も含まれております。武蔵野市住民投票を進める松下玲子市長は住民の理解は得られたと主張しておりますが、10月に行われた市長選においては8つの公約の中でより進んだ市民参加に挑戦する町となっており、外国人の住民投票権に触れておりません。検討委員会も設置されましたが、委員会は副市長と市の職員のみで構成されたものでした。2回ほど住民向けに説明会を開催しましたが、新型ウイルスの影響もあり、説明会場に集まったのは合計で13人。
武蔵野市民を対象にアンケート調査を実施しましたが、有効回答はたったの500人にとどまりました。武蔵野市に住む15万人も住む方々に十分な説明と言えるものではありません。その後も反対意見が反映されずに進められております。私たちは住民不在でブラックボックスのうちに進められた武蔵野市住民投票に断固として反対しております。武蔵野市住民投票に断固として反対しております。日本国民怒りの集会行こう。松下玲子市長は武蔵野市住民投票条例を撤回せよ。撤回せよ。久しぶり。毎日仕事に勉強に旅に行くとに追われている一般国民は全員目を通すのは困難です。極めて政治に関心がある一部の人たちが住民投票を請願し、市長が住民投票に許可をすれば一部の人たちに住民投票を通して市政をコントロールされる恐れがあります。住民投票の結果は法的な拘束力はないとされておりますが、最大に忠実すると事実上は法的な拘束に近いものがあるのか、また住民投票を実施するとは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 できます。住民投票条例は形を変えた外国人参政権である。撤回させるぞ。撤回させるぞ。武蔵野市民住民投票条例。武蔵野市住民投票条例を撤回させるぞ。
대파이 세르고 마지막 이곳이 도요
い承認欲求の塊さっさと帰れ、この人だがゴミレーシストさっさと帰れ、お前だ。できるのは日本国籍を持つ日本人だけであります。外国人も投票できる住民投票など認めてしまえば外国人が日本の政治に口を出せるようになり外国人の都合のいい街に変わる恐れもあり安全保障的にも大きな損失を招きます。私たちは外国人が日本の政治に介入できる武蔵野市住民投票に断固として反対の声を上げます。日本国民怒りの集会と武蔵野市住民投票の条例を撤廃するため撤廃するぞ
武蔵野市外国人住民投票条例を熱帯戦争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 皆さんは日本代表条例をご存じでしょうか。武蔵野市住民投票条例、ほとんどの方が知らないと思います。武蔵野市住民投票条例は、国会の政策課題や条例に対して住民が投票を行う、議会を通さずに直接住民の意見を市政に反映させるものです。武蔵野市の未来を決める責任がある重大な条例です。市長の古文です。今騒いでるやつは武蔵野市長の古文です。はい、今騒いでるのは武蔵野市長の古文です。大国民の大企業の都合の良い町に変わる保証もあり、安全保障的にも大きな大きな創出を招くものであります。私たちは外国人が日本の国民に対応できる、この武蔵野市住民投票条例に断固として反対いたします。スピード飛行、シュワプレヒコー、相模大野の駅前にてデイトスピーチ街頭宣伝を行った高田誠さん、中村和弘さんに抗議します。2019年5月2日住民が投票を行い、議会を通さずにスピーチ街頭宣伝を行った高田誠さん、中村和弘さんに抗議します。2019年4月2日午前11時12分頃、相模大の駅前にてデイトスピーチ街頭宣伝にてデイトスピーチ街頭宣伝を行った高田誠さん、中村和弘さんに抗議します。2019年3月2日午前11時12分頃、相模大の駅前にてデイトスピーチ街頭宣伝を行った、高田誠さん、中村和弘さんに抗議します。2019年3月2日、午前11時12分頃、相模大野駅前にてヘイトスピーチ街頭宣伝を行った高田誠さん、中村和弘さんに抗議します。こちらは日本第一党並び一般国民有志一同です。皆さんは住民投票条例をご存知でしょうか。私の市住民投票は、特定の政策や課題や条例に対して住民が投票を行い、議会を通さずに直接住民の意見を党に反映させるものです。武蔵野市の未来を決める責任ある重大な条例です。住民投票は
誰にでも知らされた低評価と一見見えますが、毎日仕事に勉強に家事に育児に追われている一般国民が市政に目を通すのは困難です。極めて政治に関心がある一部の人たちが住民投票を提案し、住民が市長が住民投票の許可をすれば、一部の人たちに住民投票を通して市政をコントロールされる恐れがあります。都合のいい町に変わる恐れもあり、安全保障
大きな葬式を招きます。私たちは外国人が日本の政治に介入できる武蔵野市住民投票に断固として反対いたします。武蔵野市住民投票に断固として反対いたします。出発飛行、武蔵野市住民投票条例を撤廃する。武蔵野市外国人住民条例を撤廃するぞ。撤廃するぞ。松下玲子市長は武蔵野市住民投票条例を
スタッフにお送りしてください。そういう感じで流れ解散でここで新船を待ってれば。はい、皆さん、ありがとうございました。今日の参加者、お参りさん発表だと大体約100人ぐらいだったんだろうと大体言っておりますので、ありがとうございます。大体100人ぐらいです。そしてあれだけ激しいですね、妨害を受けましたが、私たちには正義があります。日本を守る心があります。反日勢力、あのようなこのパヨキ集団、あんなものには私たちは負けるわけにはまいりません。今日のこのデモ行進の様子、動画生放送を通して全国各地に伝わります。この条例がいかに危険なことか、あいつらの妨害を見れば一目瞭然です。私たちは先頭を立ってこの危険を顧みず、この日本国を必ず守り、そしてこのような住民投票条例などというものが二度と条例されないように、力を皆さんと共に集めて、そして変えていきます。皆さん、本日はとてもいいデモになりました。ありがとうございました。ありがとうございます。まだまだこれからたくさんのデモ行進や街頭演説ね、もう日本の危機を上げていったらもうキリがありませんから、しかしながらこれを一つ一つ、怒りの抗議の声、また反対というこの声を上げていく。私たち日本人にはこれが足りませんでしたから、ダメなものはダメだと、この日本国を守るんだと、大きな声で皆さんと一緒に声を上げていけたらと思っている次第でございます。今日はですね、桜井投手も今多分この動画見てるのかもしれませんけれども、今電話来ました。もうお疲れ様でした。お疲れ様です。今電話が来たそうです。ありがとうございます。もうですね、投手はいなくても、私たちはこういう大きなですね、デモ行進ということも叶うことができます、ね、もうそろそろこの投手は地方の方に力を入れてもらって、そしてこの首都圏においては、私たち日本第一党南関東が中心となって、これからも声を上げていきますのでですね、皆さんも振るってご参加してくださればと思っている次第でございます。ありがとうございます。皆さん本当にご苦労様でした。こちら側ですね、一人も逮捕者とか怪我人もなく終われたということが一番良かったかなと思います。ああいう左翼の連中というのは面白いもんで、
ある一定のところに来ると業務終了になるんですね。ですからもうこの後いないと思います。ただ皆さん、これからやはりこういった戦いっていうのは本当に増えてくると思います。どんなに負けても、その時負けても、負けたと認めない限り負けではないんで、こういったことは何しろしつこくしつこくしつこく最後勝つまでやっていきましょう。我々が諦めたら日本が終わってしまいます。この武蔵野市から、そしてジャパンファーストの風をみんなで吹き荒らしましょう。よろしくお願いします。それでは、帰る準備が整ったので。